さて将軍、何を知ってるの？マカロフはウェルダンスクで始めたことを終わらせるつもりだ。ゴラのダムを攻撃するよう本人に命じていた。奴がダムを爆破すれば町一つ水没するぞ。大勢の命が失われる。ファラドンニセワに罪をなすりつける気だ。俺たちが止めればいい。ダムは任せる。アレックスがコンニーを追跡し、ウルジクスタン北部に滑走路を見つけた。マカロフの前線基地だろう。私は夜明けに襲撃を指揮する。お前たちだけじゃ無理だ。安心しろ、シャドウが航空支援を行う。グレイブスは空からファラたちを狙いかねないぞ。私はシャドウを信頼してる。グレイブスを管理しろと言っていたが、私に任せてくれ。手綱は短く持てよう。そこまでして勝ちたいか。ああ、その通りだ。ヤツと俺はファラと行く。ソフとゴーストはダム。ロジャー、輸送機はニックが、私はプレデターで監視する。絶対に見つかるなよ。任せとけ。油断は禁物だ。気を引き締めろ、グッドラック。ウォッチャー1、ブラボー7だ。メインポイントに到着した。通知する。そちらの下でコンニの要員が何箇所かに集まっている。爆破チームを警護している。ターゲットエリアを守っている可能性が高い。ああ、多くの命が犠牲になる前に爆薬を見つけて解除しろ。ウォッチャー1、俺は貯水池に移動する。グッドラック。ウォッチャー、コンニが橋にいる。何かを守ってるな。あの橋だ。爆弾が爆発したら洪水を防げない。ダムの規定部にコンニが集まってる。南西の角だ。あれがゲートハウスだ。ゴラの緊急時のバックアップ地。そういえ、敵の爆弾がトラックに積まれてる。了解、解除しろ。こちらはブラボー07だ。移動する。ゴースト、気をつけろ。シャドウが物資を通ってエロセブン、その爆薬はまだ危険だ。スナイパーだよ。ゲートハウスを調べてみる。見つけた。ゼロセブン、爆破地点に移動しろ。時間がないぞ。ウォッチャー1、ゲートハウスに爆弾が仕掛けられてる。了解、可能なら解除する。やつはくたばった。解除する。爆弾解除、ゲートハウスはクリアだ。やつをやった。ブラボー7-1からウォッチャー1へ。こちらウォッチャー。問題が発生した。水中にガスの容器がある。まだ無傷だ。マカロフは水源を汚染するつもりだ。マカロフは洪水だけじゃ飽き足らず、毒まで使うのか。ゴースト、やったな。止められるのはお前たちしかいない。任務に取り掛かる。ゼロセブン、導火線に火がついているような状況だ。突き進め。とどめを刺した。ウォッチャーはコンニの衛兵を発見。南西の建物に。爆発物を特定して解除しろ。上げろ。爆薬を起爆させるな。
人脱落だ。決まったな。ゼロセブン、ここまでは順調だ。南にあるキャットウォークに移動する。ここが爆発すれば施設が機能しなくなる。そしてダムは崩壊するだろう。そうはさせない。やり遂げよう。注意、ゼロセブン、時間がないんだ。突き進め。キャットウォークに爆薬をセットしてる。了解だ、解除しろ。爆発物を解除した。キャットウォークは安全だ。ゼロセブン、敵の通信を拾った。コンニの爆破チームが4組動いてる。チームが4つなら爆弾も4つだ。つまりあと2箇所特定しなきゃならない。爆発点に向かい爆弾を解除しろ。コンニが橋にいる。爆弾を守っているのかもしれない。橋を爆破されたらベルダンスに殴り合うでしょう。町全体が水浸しになる。ゴースト、橋がターゲットかもしれない。爆発物を探せ。爆薬を解除。橋はクリアだ。3つ処理した。残り1つだ。ウォッチャーは浄水池を半分調べて容器を何個か回収した。了解者ルーは全て回収してくれ。任せてもちゃう。注意休憩は終わりだ。やつを仕留めた。怖いな。ウォッチャー1、放水路クリア。爆弾を解除した。上は問題なし。貯水池は安全だ。了解。待機しろ。ヤンキー、こちらウォッチャー1。第二着陸地点でソープの緊急回収を要請する。ゴースト、待機しろ。了解、ウォッチャー1。より向かう。急げよ、ニック。ゴーストも拾わなきゃならない。ラジオ、あと1分だ。
マカロフに痛手を与えたな。基地に戻れ。任務完了だ。了解、基地。基地に。